新名の花火もいよいよ最後のプログラムになりました。これからお送りするクライマックスグランドフィナーレは、歴史と伝統を誇るクラスヤシカ日本一を目指す花火の街、市川三郷町から東北へ、そして全国へ貧困と復興を祈り、希望の光と熱いエールを届けます。それでは新名の花火グランドフィナーレです。